はい、皆さん、こんにちは。どうも、ガチーモです。今回もですね、公平を使っていきたいと思います。使う武器は SG556、リフレックス、レーザー、マズルブレーキ。これ何にしようかな。精度上げるか。いや、これでいっか。腰ダメ使う時もあるやろ。とりあえずエルゴノミックフォアグリップをね、使っていきましょう。ペイントは、何にしようかな。何にしようかな。結構使ってきたからな。ここら辺にするスプリンター。ウッドランドのスプリンター。まあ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 。まあいい感じかな。でもこのマップには合ってないような気もするけども。で、使う武器はですね、この、誘導の方ね。こっち使っていきましょう。サブウェポンはコンパクト45。ガジェットがこれね、FGM172。これ使っていきたいと思います。よし、行くか。で、ここでね、ここにはね、僕の大好きな野獣が住んでますから、ここにはね。やっちゃうか。ここにね、イースターエッグがあんだよ。これどこら辺やったっけな。ここら辺かな。あ、ちょっと待てよ。ここら辺だよ。ここら辺、あそこあそこあそこ、あの山ピカピカ光ってるでしょ。待て待て、ここら辺か。これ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 、あそこあそこ、イエティツータス、システム停止の音。来たーっていうね。ただこれがやりたかっただけあるあるっていう。これがね、イースターエッグです、ここの。ぜひ皆さんもやってみてください。この A 横のこのでかい岩ね、さっきのくぼみんとこから見れます。みんな知っとる人も多いかな。もうイースターエッグね、結構昔からね、いろいろいろんな動画出てますからね。だが僕の動画ではやってなかったんだ。だからやりたかった。他にもね、いろんなイースターエッグあるんで、ぜひね、知りたい方はBF4 イースターエッグとかで調べてみたらね、いいかな。ドーン。で、前回もね、高評価たくさんありがとうございます。ですね、まあ違うね、ハードでね、ホニャララカートっていうのが出ましたよね。ホニャララカート8っていう、あれにちょっとハマっちゃいまして、そちらの方にね、うつつを抜かしておりました。でも死んでも FPS ゲーマーということでね、戻ってまいりましたよ。あ、スポルナ、このランチャーのめんどくさいところは覗いとかないかんというところだよね。歩兵が2、3におるな。よし、久しぶりのリエグですけども、まあまあまあいけるかな。ナイス、後ろおるな。やばいやばい、エイムがあはは。ダメだわー。ちょっと調子上げていこう。調子寄るぞ。どうした。ナイスナイスナイス。やっぱ久しぶりやとね、もうエイムがピシッてね、定まらないよね。これはあるあるだわ。このまあ、あと15分ぐらいあるやろ。その中でね、勘を取り戻していけたらなと思います。どこにおる。上にヘリがおるから、とりあえずスポットしてね、
スポットすること、これ重要やから。左側にめっちゃおるな。左から来てんの、あれ。すごい、こっから来てる。こっから倒した、入ってきてんな。よし、オッケー。もう一人右におる。気をつけろ、ここら辺おるぞ。あれ、こっち来るな。おい、よし、オッケー。ふう、気をつけろ。あそこに厄介なベノムがおる。プレイ、あはは、弾速がわからないから難しいわ、本当に。ブラボー、人が入ってきてるね。仲間が一人倒した。気をつけろ、外に一人いる。オッケー、もう一人おるな、あのヘリの横に。レーダーで見える。オッケー、 SG553 もしっかりタップ打ちしていけばある程度ねいけますね。もう本当はアングルフォアグリップつけたいんだけどね。どんだけアングルフォアグリップ好きやねんっていう。よし、ちょっと待って、ここ危険やな。危な、確かここアンチエアがあるマップだったから、ちょっと怖いね。誰も湧いてくれないよ、この下におる。誰もいないな。もうこのヘリここに保管しよう。誰か任せたわ。誰も乗ってくれないヘリなんて役に立たない。よし、ここからアルファをいただきに行くか。でですね、いろんなコメントもらったんですけども、取りだめしとる時以外はね、動画内にこれからそのコメント返しみたいなのをね入れていこうと思います。で感度ね、動画詳細にも書いてるんですけども、35% ですね。 35% でやっております。タンクが1両おるな。ここ1人来とるやろ、声がするね。敵車両、南の方角だ。あそこおるぞ。ビジネス上あれはちょっとスポットだけしといて、とりあえず距離詰めよう。アルファ行くか。でもアルファはもう取れそうだね。倒せよ。お、やられるんかーい。タンクが来とったから、建物の奥行って上から狙おう。タンクはもう上から狙う、これがいい。よし、歩兵が一人おるからあれに気をつけながら、スポットしたらね、レーダーで見える。バレてた、危ない。弾がないな。あれ厄介やね、ちょっと警戒させる。よし、これで後ろに下がらんかな。ナイスナイス、やったね。ヒルアシストついてる。で後ろに1人が落下さんでめっちゃ降りてきよるな。あ、ベノムが空中を飛んでるんだね。おい、弾がない、マジで危ねえ。ふぅ、弾をくれないか。よし、 OK。 これ何個分隊入ってきとる。とりあえず弾置いて仲間にね渡そう。そっから来そうだな。おい、 OK。 これなんだ、 U100? 初めて使う武器だな。一
てんぞ来てんぞ、左に建物の上にも、よし2階は倒したか。いやレーザーで狙われてんな。倒したね。こっちから敵が来てる。右にも1人おるな。 OK、 危険危険、ロケラー持っとる。もう一個後ろに下がって気をつけろ気をつけろ、距離詰めるか。わーおやりよる。パパってなんかエイムがこんなんだね。やっぱ数日やらないとこうなっちゃうあるあるだよね。でもう一回アルファからバッカー、よし。であとなんどんなコメントがあったっけな。PS4 版たまに中国語になるんですけどガチさんもなりますかって、もうもろなってますよね。もろなってます。はい、もろ中国語でキャラクターが喋ってますね。そこおるな、顔出すぞ敵が。壁裏に1個分隊おるね。よし、もう1人おる。こっかおるね。え、この中や、この中や、この中。よし、 OK。 であとリコイル制御ね。弾のリコイル制御、ちょ待てめっちゃむずい。この煙に隠れながら敵との距離を詰める。左のやつやったか、こっち来る。オッケー、声が、あ、よし、オッケー。で、何やったっけ、リコイル制御か。敵にパッパパッパね、弾を当てれませんっていうコメントがあったんですけど、これはもう慣れですね。一番重要なのは僕なりにやけどね、右スティックの1、2度の角度、これが重要ですね。だから、うわー、後ろおる。ちょっと待って。この家の中にもおるから。うわー、やられた。スポットされとったか。画面で言えばもう、ゆっくりな動きね。それを習得すると、多分、エイム力も格段に上がると思います。だから、こんな動きかな。なんでこれが重要かって言ったら、エイムしたら、こういう繊細なねエイムができるようになる。まあこれで分かる人は分かるでしょう。だから本当にね、右スティックをガツッとね、カチカチ鳴るぐらいまでね倒すことはあんまりない、あんまりないって考えてください。危ない危ない、後ろ来とるな、危な。一回下がるか、下に降りて、敵が来てるからな、攻めてみよう。お、うわっ、うわやられた、ナイフキルされたわ、やりよる。そう、それがね重要やと思います、その右スティックの角度。でもまあでもこういう、なんだろうな、僕がアドバイスする立場っていうのがちょっとおかしいからね、もうまあお教えできるところはお教えしたいと思うんですけども、僕が言っとることが 100% 正しいっていうことではないんで。右上から来てるな、参考程度にね聞いていただけるとありがたいかなと思います。気をつけろ、うわそれた、こっちからも来とんな、
と A 中に来たタンクをやるか先に。どこにいる。ちょっとこれ攻め入ってきてないか。ちょっと怖いぞ。よし、左から攻めよう。タンク前に行ってくれたらいいんだけど、行かないみたいだな。とりあえずスポットして左側に敵位置、あの家中やな。 OK、 ナイス。気をつけろ、タンク来てんぞ。食らわんかった。よしよしよし、あと一発。あっなるほど、手前のハンビーに当たったんかな。ちょっと待て、その戦車を乗り捨てたのはちょっとえげつないぞ。スポットだけするわ。気をつけろ、あそこに。オッケー、よし、援護する。オッケー、 C4 仕掛けられよったな、危ない。よし、じゃあ一回チャリ行くか。うん、後ろにスナイパー。なになになに、あれスナイパーから湧いたやつやな、これやばい。距離詰めよう。ナイス。この武器やとちょっとなんだ、あと一歩っていうところで敵を倒しきれないな。アルファが無力化されたぞ。行こう、チャーリーをちゃちゃっと取りたいな。公平の命のロケランの弾がなくなったっていうのはちょっと痛い。よし、いないみたいだ。いないね。 OK、 やっぱあの一人で攻めるときはね、クリアリング命だから。敵が湧いてないぞ、おかしい。で、あの前の動画でね、動いた方がいいですよって言ってたんですけど、ああいう時はなんだろうな、複数で動いとる時ね、基本的に人間の目っていうのは動物の目だから、あの動くものにね、動くものに反応するんで、だから動いてるとすぐ見つかりやすいですね。いや、一人で潜入するときとかは止まると止まって身を隠す、これが命。あのベノム、あんな下で飛び上がって。どこにおる、落ちたか。うん、ヘリから引っ込むって降りたな。逃げた、後ろに一人おるけど大丈夫か。大丈夫っぽいな。もっとなんか戦場を味わいたいんだけど、久しぶりの BF だから。行こう、あのタンクは仲間に任せて。味方のタンクに敵一個分隊行ってるけど、まあまあなんとかなるやろ。一回この上のスナイパーを排除しよう。バレてるか、バレてない。敵ネットワークの無力化に成功。バレてなかった。よし、 OK、下にハンビーが1両。これ敵か、 OK、 1人降りた、それともやられた、おるな。 OK、 よし、気をつけろ、敵来てるぞ。反対側の建物に1人おるね。上か下か、後ろ見てない。 OK、で、こっち側に一人おるな。うん、あれスナイパーかな。
後ろにも2人おるけど、やばい、気づかれた、1人に気づかれた、やべえ、ほら撃たれよる、やばいやばいやばい、コーヒーはやったか、オーケー、西の方に敵兵士を確認、これなんだこの武器、うわ1個分隊来た、厳しい、うわー4人来とったぞ今、岩上から1人裏取り来とったからもう無理やったね、ちょっとアルファ攻めるか、それともちょっと待って、これなんだ、ポンポン戦車か、おい待て、こういう時はこっちの方が、行革が半端ないから、これめっちゃ見上げれるよ、で乗り換えよう、やばい、公平がガンガン撃ってきよる、あの上んとこおるのか、とりあえず近寄って、よし行こう、うわくーやりよる、ナイスナイスナイス、味方ナイス、でもちょっと難しいな、一人で攻めいるのは、あの左側のタンクを破壊しよう、ちょっと待って、一人おる、あぶねえ、もう一人おるぞ、ハンビーも一つ、一両 PC がすーぐ止まる、最近ね熱で、まあ、あれだね、この辺おるやろ、こっち来たね、倒した、とりあえずスポットしたぞ、近寄ってやっちゃうか、うわっ、よし OK、 あっ死んでなかったと思って今この人が、怖っ、どうしようかな、あいつ狙うか、こういう感じでね、この武器は誘導できるんだよね、これと MBT を皆さん間違えとった、よし、敵がゴルフを制圧した、厄介やな、ここら辺数人おるぞ、うん、どうしよう、気をつけて、オッケー、ハンビーが一応来たな、ああ弾速がわからん、弾速が C4 トスで仲間がやられた、もう一人おるな、おい右のやつに見られてる、よし、危な、やばい、くー、右からも来とったか、やっちまったな、ちょもう一回チャーリー行くか、やつらを食い止めてやる、もうちょっと広がりを持って敵を排除していきたいなという感じはあるね、ただ僕はちょっと左側から攻めてみようか、声がめっちゃするんだけどな、スコールの、お止まってくれ、倒せる、結構チャーリーに敵が来るな、こっち、あ、もうせんかそこおるぞ、おい来た、あー遅い、
遅いよ遅い、今ので当たらんとは。チャーリーに1個分って入ってる左側。LMG 厄介な。オッケー。アングルフォアグリップやっと出た。やばいぞこれ、チャーリーが取られる。右側に1個分倒れみたいな。僕が行く間にもうやってくれるか。押せ押せ押せ。OK。全員倒しとかんとすぐ湧くから、危険危険。どうしようけん。あ、もう一人おるぞ。どこにおった。どうした。 OK。 怖えーなー、めちゃんこいい試合やん。15対、20。やばいやばい、こっちから一人来よる。オッケー。うー、できるだけ敵を倒す時間を短縮したいよね。じゃないとすぐ的になっちゃうから。うわー惜しかった。いやー久しぶりやったな。ちょっともうちょっとやり込んで戦場のね、勘を取り戻していきたいなと思います。でも今回もなかなかね、まあいろんなことできたんじゃないんでしょうか。戦車をね結構食い止めたと思うんだけどな。っていうことでガチオツです。ガチオツ、やっぱ僕はこのロケットランチャーよりも最初のね初期の MBT の方が好きですね。ガチオツ、よければチャンネル登録、コメント評価の方よろしくお願いします。